皆さんこんにちは。本日は Apple iPhone 6A1586 こちらのですね画面の交換をしていきたいと思います。こちらをですねこちらと交換したいと思います。はい、では始めます。まずはこちらですね。まずはこのバッテリーのコネクターから外していきましょう。バッテリーのコネクターが外れましたね。そうしましたら次はこちらですね。ここを外していきます。はい、そうしましたらこれ外れました。ネジが1個外れてる。
そうしましたらこちらですね、まずはホームボタン、これカメラとホームボタンを外してまいります。この辺はですね慎重に行ってください。ゆっくりでもいいので慎重に行うことが大事です。
治りました。めちゃめちゃ綺麗になりましたね。こうやって蘇りました iPhone6 が。